しゃみの連鎖。ある日、あるオフィスでのこと。一人の社員がふとした瞬間、くしゃみをした。その音に誘われるように、近くの同僚が困惑しながらもくしゃみを。さらに別の社員も鼻がムズムズし始め、結局部屋全体がくしゃみの合唱に。その後、原因は誰かが落とした強い香水瓶が割れていたことだと判明した。皆が一瞬真顔になった後、笑いがこみ上げてきた一幕だった。この動画がいいねと思ったら、いいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。